はい、おはようございます。ナスカルでございます。ということで本日はですね、千葉にラーメン食べに来ております。本日訪れておりますのが黒潮ラーメンさんという、以前ですね同じ館山市内の方に別の場所で店舗を営んでいたんですけれども、今回ですね移転したということで、完成も直後ですね、今回は食べに来ております。こちらのね黒潮ラーメンさんといえば、水たまりボンドのトミーさんがですねよく昔から食べに来ておりまして、僕の方はですね今回通常のレギュラーメニューで提供してあります黒潮ラーメンと、それ以外にもつけ麺、そしてその後に、まあ、特製でねちょっと麺増しをしていただいた、また通常の黒潮ラーメンを今回ね計3杯ほどいただいていこうかなと思っております。でもね、とりあえず1杯目にいただくこのメインの黒潮ラーメンにつきましては、すでにメニューの方ね作っていただいておりますので、完成するまでもう少々ねちょっと待ちたいと思います。ラーメンです。ありがとうございます。いただきます。うまそう。ありがとうございます。いただきます。ということでですね、本日1杯目到着しました。こちらがですね、本日いただく黒潮ラーメンということで、むちゃくちゃうまそう。そしたら、本日もね、出来たていただきたいと思います。で、ちなみにですね、こちらのメニュー、油の多さ選べるんですけれども、もちろん1杯目ということで、通常のそのままで背脂注文しております。ちょっと待って、止まんない。うわ、この煮干し系のスープに背脂の甘さたまんないね。ちょっとこれいっちゃいますか。このやっぱね、この黒潮ラーメン特大のサイズでいただくので、やっぱ一杯目は並盛りで注文してるんですけど、これ一瞬でなくなっちゃうわ。めっちゃくちゃうまいぞこれ。うん、いっちゃおうか。ちょっとこちらのチャーシューですよ。うわ、これ注文表がこんな感じになってまして、これ下の方にトッピングでねチャーシューあるんですけど、これ絶対増した方がいいです。うまっ。ということで一杯目完食しました。ごちそうさまでした。先に失礼します。はい、ありがとうございます。はい、すいません。うわ、すごい。ということで本日の2杯目、こちらつけ麺ですね。こちらに関しては大盛りにしておりまして、麺量がね 700g まで選べるらしいんですけれども、今回は 400g で注文してあります。こちらも出来たていただきます。やっぱりまずはつけ麺といえばこの麺からですね。うまいな。麺増しといてよかった。これ並盛りだったら麺だけでだいぶなくなっちゃうわ。そしたらとりあえずつけ汁か、いきましょう。これ濃厚つけ麺ってことなんだけど、もうスープだいぶ濃厚っすよ。うわ、これ絡み具合やばいな。うわ、好き。うまっ。この魚介と豚感とでちょっとした甘み、これたまんないね。チャーシューもこれ。これからの夏いいね。うわ、
やっぱつけ麺って暑い時期超うまいね。そしたらつけ麺の方もですね、そろそろ折り返しとなってきましたので、ここでこれ卓上のお酢ね、これでちょっとさっぱりと味変しちゃいましょう。うわこのつけ麺マジでうまい。もちろんこのつけ麺にはですね割りスープあるので本当は飲み干したいんですけど、もうそろそろ本日いただくね最後の一杯がラーメン完成しそうなので、ちょっとつけ麺はこの辺りで、よいしょよいしょ、もうそろそろね今日の最後来るみたいです。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。いただきます。でーかー、ありがとうございます。いただきます。ということで本日最後のラーメンですね、今回最初にいただいた黒潮ラーメンを特製のねデカ盛りでいただきましたけれども、それ以外にもねこの漫画盛り注文してあるんですよ。ただ比べるとめちゃくちゃちっちゃく見えちゃう。それぐらいねでかい一杯ですけど、いただきます。こっちはちょっといろいろと味変もしながらね楽しみましょうか。醤油の感じがめちゃくちゃうまい。たまらん。これせっかくなんでライスといきます。これね、黒潮さんのメニューの中にこの醤油だけではなくて味噌のラーメンもあったりですとか、単体でも美味しいけどライスと合わせたいメニュー結構多いんですよ。でそれ以外にも餃子があったりとか、美味しいね餃子ですとかラーメンつまみながら一杯飲むなんてこともできますんで、ぜひねちょっと利用していただきたい。僕は車なんで今日飲めないんですけどね。ダメだな、すいません。はい、ありがとうございます。いただきます。ごめんなさい、無理です。行かせていただきます。せっかくノンアルいただいたんで、海苔、チャーシュー、背脂の全部絡めていただきましょう。いやマジで今日来てよかった、うん、まい。一旦この辺りで味変にニンニクね、うわこれはやばいね。
そしたら本日ですね、最後のこのチャーシューとお供にノンアルビールで、ごちそうさまでした。はい、ということで本日はですね、こちら黒潮ラーメンさんで美味しいレギュラーメニューをですね計3杯いただきました。麺量にしたら結構大食いはしたと思いますけれども、さらっと食えちゃった。すげえうまい。ラーメンの方にはですね、背脂が入っていたりですとか、つけ麺の方ももちろん濃厚系の豚魚のつけ麺となっておりますので、本当にねこってりはしてるんですけど、どっかねあっさりしてると言いますか、すっごく食べやすいかつ濃厚な一杯、これ最高です。ぜひねちょっと皆さん来ていただきたい。あのね、これからの夏暑くなってきますとつけ麺の人気も上がってくると思いますし、ぜひですね、こちらのお店さんラーメンのみならず餃子であったりとかアルコールもございますので、テーブル席の方でですねゆっくりと食べながら飲んでいただく、そんなね楽しみ方もできる素敵なお店でございますので、もう立山の方に来た際にはぜひ黒潮ラーメンさんで美味しいラーメン食べてみてください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画だと思ったらチャンネル登録コメント高評価お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ごちそうさまでした。